ゆうこすもてチャンネル。皆さんこんにちは、ゆうこすです。そして妹のあやです。かわいい。はじめまして、あや大先生です。YouTube では初めて紹介するんですけど、私には10個下の妹がおりまして、今日はあやちゃんに出ていただきます。頑張ります頑張ります。なんで今回出てもらおうかっていうと、あやね、去年の4月に大学で上京してきて、割と、まあ、東京でこう会うことが増えたんだけれども、私がね、YouTube で、婦人科系の病気だったり、こうワクチンだったりピルとか生理とかの話をこう動画の中で取り上げていく中で、妹にふわっと子宮頸がんとか知ってるって言ったら曖昧、なんか習ったりとかしないよね、学校とかでも。そうね、そうよね。まあそういうのもあって、妹にもいろいろとこう知ってほしいなっていう思いもあったりとか、知った中で選択してほしいなと思ったので、今回動画にしてみました。YouTube 撮り慣れてる？YouTuber やってるわよ。やってない。まあ今から話していくんだけど、話してる中でやっぱ動画回したくないとか、これ以上話聞いてたら気分が悪くなるとか、これ以上は嫌ですって思ったらいつでも言ってね。はい、はい。というわけでですね、私実は2年前にサードクリニックの、三輪先生に、子宮頸がんワクチン、HPV ワクチンを打ってもらっていて、その様子を YouTube にアップしてるんで、今日は妹にまずそれを見てもらいながら、そのね、リアクションを取っていこうと思います。というわけで、今回は三輪先生にいろいろと教えてもらおうと思います。よろしくお願いします。丸くなってるね、絶対。そもそも HPV って何なんですか？はい、HPV っていうのはヒトパピローマウイルスを、ローマ字表記っていうかね、英語で書いた時の、頭文字で HPV っていうんですね。そうそう、ヒューマン、ヒューマン。この HPV っていうのは1980年ぐらいに見つかったウイルスなんですけど、これは接触することで感染する、そういったウイルスなんですね。接触ってもう体が触れたらですか？そう、例えば、皮膚にも感染するし、あとは粘膜の感染です。要するに性的な接触があった時に感染するって言われてるウイルスです。で、これはもう180種類ぐらい実は見つかっていて。あ、そのウイルスがですか？そうそう、180万だよ。いっぱい種類があるんですよね。なんですけど、その中でも例えば手とか足のイボになるのもヒトパピロマウイルスだし、あとは悪いものになってくると、それこそ子宮頸がんだったり。ね、意外と子宮頸がんになってる子、私も27なんですけど、同世代でも結構多いですよね。意外とね、多いんですよね。子宮頸がんだと本当に10人ぐらいに1人。結構多くない？80人に1人です。2つ分に1人とか。確かに結構多い。6年に1人とか。になる前に異形成って言って全がん病変になる人がもっと多いですよね。あ、そうなんですね。じゃあそれは性行為をした人がこのワクチンを打つべきなのか、性行為を初めてする前から打っておくべきなのか、どっちなんですか？要するにですね、性交渉で感染するので、感染する可能性がある前に絶対打っておいた方が、予防の確率は高いですよね。じゃあ学生の10代のうちから打っていいんですか？打った方がいいです。ちなみに何歳から打っていいよとかあるんですか？そうですね、海外だと9歳ぐらいから。早い。海外は結構早いね。小6から高1ぐらいだったよね。なんか、ママが言ったような。無料でしたね。言ってなかったような。高1までの方いたらぜひ。ねえ、ですよね。打った方がいいです。これ小6から高1まで打ったら、その後一生。そうですね、大体ね、20年ぐらいは。本当ですか？効果が認められてるので。じゃあ20年後またその時に、例えば新たに感染する可能性があるんだったら、考えてもいいかもしれないです。基本的にはでも一生で1回で、1、2、3回でワンクールですね。ごめんなさい。あ、何ヶ月明けで打つんですか？ね、今日打ったの、打つので、次に2ヶ月後、次半年後です。半年間に3回で、そのワクチンは接種が終了、1回のワクチンが終わりっていうことになる。で、そのワクチンを打つと効果的な部分、どうなるんですか？ワクチンを打つと、その頸がんの原因になるウイルス HPV ですね、の感染が防げるので、基本的には7割とか、あと今日打つ予定のワクチン2個ある。でも中華が高い。値段が高くなる。で、打たないでやっぱり感染してしまって、残念ながら頸がんになる方ってやっぱり多いと思うので、今後自分の体のこととかね、心配だったら打つっていうのも一つ手なんじゃないかなと思いますけどね。子宮頸がんになっちゃったら、子宮のね、レベルにもよりま
ますが、あと子宮摘出できなくなるんだよ。ね、でそうで、ね、子供ができね、妊娠したいと思ってもできる。大事よ。ぶっちゃけ副作用とかってあったりするんですか？怖いよ。そう注射と同じくらいですね。痛みだったりとか、うん、あとはさ注射苦手やけんフラッとしたんやろ。あとは赤くなって腫れたりとか。まあ、でもね先生が横にならしてくれたと、15分ぐらい横になっといてくださいみたいな。ような打った後にこう震えが来るとか手足しびれる、こう喋れなくなるとかね、なんか一時期言われてたんですけど、まあ、そういったのは基本的にはない。あ、そうなんですね。インフルと一緒ぐらい。そう、インフルとほぼ一緒。あの打つ場所はね、ちょっと近いけど、インフルよりもちょっと痛いかも。そんなに人による変わらないと思います。筋肉注射って聞いたんですけど、筋肉注射って痛いんじゃないんですか？でも人によりますけどね、結構ひないって言って、ひんやりする感じ。注射の方が全然痛いよっていう人もいますからね。まあでもこれでね、まあ、一緒やから別に1分持ちだけじゃないから、ね、注射でね、小6から高1までが無料とのことなんですけど、じゃあその後高2から大人はぶっちゃけいくらぐらいなんですか？今あのワクチン3種類あるんですね、実は。で、安いやつだと多分3回で5、6万高くない？3回ででも5、6万なんですね。で、あの9価の9割防げるものだとやっぱ9万から10万9万から10万じゃあ小6から高1の間にぜひね、打ってた方がいいですよね。うん、逃してしまったただ、期限が超えてても打てるの。うんうんうん、あのまだ政府のゾーンにいるの、あれは。そう、ただ住民票が福岡にあるやろ、で、福岡に届いてるの、ハガキが、で、ママとパパに聞いたらなくしたって言っても最悪って思って、最悪ハガキがなくても地元の方やったら連絡したらいけるんやけど、まあ、東京におるし、教育を撮影させてもらいたいから、今日はユーゴスが払います。よしちょっとでも、ね、みんなに知っていただきたいからね。というわけで、あやこれ見たけど、どう思った？うん、絶対打った方がいいなと思って。あ、本当？ただやっぱ子宮頸がんになったら最悪その死に至るケースもあるし、子宮頸がんってさ何歳からみんななってるか知ってる？がんってさ、なんかこう、なんかおじさんおばさんがなるみたいなイメージない？ほら見て、このデータ20代後半から増加するんよ。で、じいじとかもさがんになったやんか、なんかじいじがなっとったけんじいじのイメージあるやろ、やけど意外と早いんよ。しかも子宮頸がん何が怖いって、じいじめっちゃ痛がってたの覚えと、痛くないなるまで、もう例えば痒みとか織物が変わるとか全く何もない、急に子宮頸がんですよっての。でそれこそ検診とかちゃんと行ってなかったら本当に。そうよそうよ、で検診したことある子宮頸がんの？ない。子宮頸がんの検診は婦人科に行ってしてもらうんやけど、めっちゃ痛そうって思うやろ、なんとリアル10秒ぐらいで終わった。婦人科のさ足広げるやつ機械乗ったことある？あ、それはないけど。あ、乗ったことない？でも分かる。で、あれ乗って中になんか綿棒みたいなやつ、なんかちゃんとした機械があるんやけど、細い棒入れて10秒もなかった。痛みも全然感じんかったよ。てかそれも乗ったことないやね、あやは。じゃあ、かかりつけの婦人科の先生は持ってた方がいいかも。例えばこう生理について分からんこととかピル飲んでみたいとかあったら、いつでも相談できてた方がいいし、それこそ今から、そう、実は今からですね、今見てた三輪先生の病院を実はもう予約をしておりまして、その先生にもちょっと今後のこと相談しとき、今こういう悩みがありますみたいな。というわけで今から注射打ちに行きましょう。行ってきます。どう？怖い？ちょっとね。でもまあ、いけるっしょ。いけるっしょ、いけるいける。じゃあ行きますか。はい、行きましょう。行ってきます。よろしくお願いいたします。三輪綾子先生です。はい、三輪です。お願いいたします。ちょっと簡単にあのワクチンについてお話しさせてもらおうと思います。まず HPV のワクチンっていくつか種類があるんですけど、今回希望されているのはこのシルガードっていうお薬なんですね。このシルガードっていうのは実は子宮頸がんの原因になる9つの、あの HPV を予防してくれます。まあ、ちょっと正確には子宮頸がんの原因になる7つのHPV とプラス2つ性形コンジローマっていう性感染症を予防してくれるものなんですね。で、ややちゃんに聞いたんですけど、婦人科の検診とか、あと婦人科にあんま行ったことないんだよね、っていうことだったので、あと先生に相談しようね。ね、そうですね、婦人科なかなかハードル高いですよね。怖くないよ。でも怖くない。
今日ちょっとこうイメージを変えてもらえればと思ってますのでお願いします。そして、一応ですね、副作用のところもお話しします。まず一番大きな副作用の、まあ、副反応って言われるんですけど、知られてるものとしては打ったところの痛みとか腫れとか赤み、これはねちょっと 10% ぐらい、バスト以上は出ちゃうと思います。あとは他にはちょっとお熱が出てしまったりとか、あとかゆみが出てきたりとか、あと打ったところが少しこうしこりっぽくなってしまう方がいらっしゃるんですけど、まあ、大体こういうのも数ヶ月したら収まってくるから、そんなに心配しなくても大丈夫かと思います。あんまりこう気になるようだったら一回見せてください。であとはまあ頻度が低いものに、ね、いくつかありますけれども、基本的には、まあ、これのそのシルガード特有のというよりからワクチンに伴うものというふうに認識いただければと思いますの で打った後たまにこうフラッと気持ち悪くなっちゃう方いらっしゃるから、15分ぐらいから30分ぐらいですね、時間内で様子見せていただければと思います。で、打つ頻度ですね、回数なんですけど3回になります。15歳未満で初めて打った方は今2回でいいよって言われてるんですよ。そうだからで13歳とか14歳で打った人は2回だけど、15歳以上で初めて打つ方は3回が推奨になっているので、まあ、今回3回かなと思います。今日打ったら次2ヶ月後で、最後は今日から半年後ですね。で3回でも大体10年とか15年とかしっかり持ってくれるので、これでもうしばらくは大丈夫です。はい、今の心境はどうですか？まあ、いけそう。いけそう？うん。やるやん。うん。はい、どれがいい？あとノーマルもあります。かわいい。何にしよう。アンパンマンで。アンパンマンで。アンパンマンにしましょう。アンパンマンにしましょう。ちゃんお疲れ様でした。どうだった？強いだった？いや強いね。この動画を通して、まあ、HPV ワクチンのことをちょっとでもこう、知っていただけてらね、いいよね、こう選択肢として増えたらいいなと思います。あとだから2回か頑張って打ってね。はい。めっちゃ優しいから、何でも相談しやすいので、してみてくださ い。というわけで今回の動画ちょっとでも参考になったり楽しくかな、わかんないけど、コメントといいねよろしくお願いします。やるすぎ。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。